こんにちは、つんです。突然ですが、エアコンのお掃除ってどうしてますか？うちは基本的に取説に書いてあるお手入れ方法のみで9年間も使い続けていました。やっぱりね、長年使っているとどうしてもカビてきますよね。手が届く範囲のカビは以前ご紹介した通り、100均アイテムで掃除したりもしてきましたが、素人の掃除には限界があるし、最近ね、ちょっとね、匂うんですよね。買い替えるか迷ったけど、今はまだ壊れていないので、今年は一旦とりあえず、プロのエアコンクリーニングをお願いすることにしました。ということで、スタッフさんが来る前にエアコンの下のものを移動しておきます。で、実は私、エアコンクリーニングは初体験です。7年目の時にもね、プロにお願いしようと思って、その時はメーカーの訪問見積もりに来てもらったんですが、なんとまさかの綺麗だから掃除の必要がないという驚きの返答でした。いやもう絶対汚れてると思うんですが、ダイキンさんは工場持ち込みの完全分解洗浄ってやつで、価格もね5万円以上するんですよね。なので7年目の割にはそこまで汚れていないし、あと数年で買い替えだろうからもったいないっていう意味だったのかもしれないです。さて、9年間普通のお手入れしかしていないエアコンっていうのはどれだけ汚れているでしょうか？今回はそのエアコンクリーニングの一部始終を忖度なくレビューしたいと思います。ちなみに案件ではございません。社名は載せないお約束で撮影と YouTube の投稿許可をいただきました。すでにね、エアコンクリーニングもプロにお願いしているよっていう方もたくさんいらっしゃるとは思うんですけど、今までプロにお願いしたことがない方や、お願いするか迷ってるっていう方の参考になれば嬉しいです。私もね、初めてのことなので標準がわからないので、うちはこうだったとか、こんなことがあったとか、体験談もぜひ教えてください。はい、ではクリーニングのスタートです。特に指定はしていなかったんですけど、女性のスタッフさんでした。まずは動作チェック。そしてパーツを外していきます。最近はね、女性スタッフさんも増えてるみたいなので、女性の一人暮らしで不安な方は、女性スタッフさんを指名してもいいかもしれませんね。で、お手伝いした方がいいかなってちょっと声をおかけしたんですけど、大丈夫です、大丈夫です。全然大丈夫です。かえって作業の邪魔になるのかもしれませんね。フィルターの方お掃除されていらっしゃる。すごい綺麗に。年末に掃除してまだ使ってないので。そうだったんですね。ちなみにうちは冬の間は床暖がメインなので、エアコンを使うのは夏の間だけ。長くてもね、4ヶ月ほどなので、9年目のエアコンの割には綺麗なのかもしれないです。はい、基板の入っている部分のコードを外している模様ですね。今回クリーニングの様子をじっくり観察して、あわよくば自分でも掃除できないかなって思ってたんですが、コードを外すのは私にはハードルが高いなと思いました。うちの機種はコードを外さないとこの大きなパーツを外せない仕様っぽいですね。はい、そして次は汚れ防止の養生です。濡れてはいけない基板の部分は特に念入りに養生していました。エアコン全体をビニールで覆って、上部の養生は天井にマステで貼って、エアコンの下はビニールを食い込ませるようにしてセットしていました。そしてビニールを筒状にして、バケツの中にお水が流れ落ちるようにしたら準備が完了です。エアコンから出たお水は下のバケツに溜まるシステムなんですね。で、洗浄前の汚れ具合を撮影してみたんですけど、見える範囲はね、さほど汚れてなくて、カビも見当たりませんでした。上の部分も多分汚れてるんだろうけれど、正直私にはね、見た感じではわかりませんでした。
はい、そうしていよいよ洗浄がスタートです。まずは洗剤をまんべんなく吹きかけていますね。そして最大のメインイベント、高圧洗浄機で洗っていきます。この上部の熱交換器の部分に吹きかけた水はドレンホースを通って外に排出されるらしいので、汚水は下に落ちてきませんでした。そして下の送風口を洗い始めた途端にやばい色の汚水がもういっぱい出てきました。もう何これっていう感じです。茶色どこじゃない、もう真っ黒です。全部カビかと思ったらもう背筋がゾワッとしますね。これは匂うわけです。で、この排水が透明になるまで流し続けていました。でもね、意外とみるみると透明の排水に変わってきて、そんなに長い時間はかかってなかったと思います。10分かかってないと思いますね。で、あとは拭き上げて本体は完了っぽいです。はい、お次はパーツの洗浄です。はい。でもすごい綺麗なので、なんかあれですね。そうですなんと、はい、これだけ汚れてるよっていうのが大体のお宅すごいんですけど、とっても綺麗です。ありがとうございます。パーツが汚れてないのはいいんですけど、YouTube 的にビフォーアフターにならないかもっていうことをね、心配してくれたみたいですね。とはいえ、普段分解しない左右のパーツとかはそれなりに汚れてましたけどね。事前連絡ではね、パーツはお風呂場で洗うっていうふうに聞いてたんですが、今回はその必要はないと判断されたみたいで、すべてのパーツを拭き掃除で終わっていました。年末のお掃除で洗ってから使っていないので、汚れていないのは当然です。せっかくね、お金を出してクリーニングしてもらったのに、なんだかちょっと損した気分。こんなことなら掃除する前に依頼すればよかったなぁと、貧乏症の私はちょっと後悔しました。はい、そして最後の仕上げです。再び水分を拭き取りながら外したパーツを元に戻していきます。ちなみに我が家のエアコンはお掃除機能付きです。クリーニング価格は防カビ加工付きで22,000円でした。万が一不具合とかね、故障が起きた時の保証は作業完了から30日以内。製造年数がね、9年未満のエアコンの場合はメーカーの保証で対応できると言っていました。こういった保証の内容はね、業者さんによって違うと思うんですが、メーカーの保証が効くなら安心かなと思いました。故障した時の対応は大事ですよね。で、今回のスタッフさんは終始丁寧で対応も良かったです。で、一方その頃姫はと言いますと、知らない人が来てずっと寝室に逃げ込んでたんですが、ちょっと様子を見に出てきていました。はい、最後に動作確認をして作業は完了です。中が完全に乾くまで2、3時間運転し続けてくださいとのことでした。そして問題の汚水がこちら。真っ黒ですね。どこのお宅もみんなこんな感じですか？こんな感じです。もう最近やっぱりご依頼増えてきたので、毎日やっぱこのぐらいですね。どうもね、平均的な汚れらしいですが、墨汁かなって感じの色ですよね。やっぱりね、黒カビらしいですよ。おかげで匂いもすっかりなくなって、気分的にもすっきりしました。こんなことならね、もっと早くお願いすればよかったです。はい、最後までご視聴ありがとうございました。少しでも参考になりましたらチャンネル登録していただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。